切らずに、はい。原因かなと。じゃあこれに対して、立てれるプランね。はい。そうです。これね、主語がないとね、大変なことになるからね。お前んとこの犬はなんかネジが外れてんじゃないかとかね。そうですね。まあこれは後でちょっと考えるね。